さてここはどういうピッチングになるんでしょうか。そうですね、引っ張るバッターなんでインコースをうまく使ってファールでカウントを稼ぎたいですね。なるほど、どういった攻めを見せてくるか。高めの変化球から入りました。彼はクイックが速いですからランナーは迂闊に走れないでしょうね。なるほど、そうですね。打った、センターに大きな打球、これはどうか、スタンドには届きません。ベイスターズピンチになりました。ツーアウトランナー三塁一塁。さあバッターボックスには先発の菅野が入っています。ランナースタート、キャッチャー送球してセーフ。